このぐらいかな。うわ猫だ。こんばんは。機械調節。まあ、こんぐらいじゃない？陽気なのでは？うん、陽気。こんばんは。もうね、もうこの時間帯初めて。やばい、記念すべき日。やばいよ。初見、こんにちは。うん。もう。リバースで暴れてからのもうさ、今日ねネモースの放送だったんですけど、あ、放送じゃないや、収録をね19期の皆さんとやってきたんですけど、もう本当にもうなんかもう2ミリも話せてない、1ミリも話せてない、本当に不甲斐ない。もうさ、先輩だってさなんか言うしさ、言われるけど、もう本当になんかね、先輩っぽいこととか本当に私多分できないし、なんかもうダメもう花田さんごめんって感じ。18期のみんなに写真載せてたね。19期の通称まだだから、まだだよ、話せてないんだよ、撮ってないし撮れなかったし、てか寒いな、ね、そう今日これね、大森さんがモデルをねしてらっしゃるエブリンの服やばい可愛すぎると思って、大森さん着てるの、大森さんが可愛いから100倍可愛く見えたんだけど、買ったんだけどマジで季節感間違えて半袖なのに着てっちゃって超寒い。でもみんな褒めてくれたから全然 OK、全然 OK、 みんな褒めてくれたから半袖でもいいや。もう人見知り大発動しましたよ、もう本当に。なんかカメラが回ったら、うわーそうだよねとか、すごい可愛いとかめっちゃ言えたんだけど、なんか無理だった。回ってる時はなんかやっぱみんな話するし、同じテンション感だから一対一で喋るわけじゃないし、うわーってなったの、うわかわいいとか思ったんだけど、あのカメラが止まっちゃうとやっぱみんな違うじゃん、なんかもうなんていうの、リアクション系じゃなくて普通に個人的に喋るから、もうなんかあどうしようみたいな感じだった、ずっと。うん、やだ、前髪がさちょっと巻き取れたからバサバサしてきて気になっちゃう。やばい、普通にやばい。もう切り替えとかじゃないよ、本当に違います、本当に違います、もう全然そんなじゃないよ、ただの陰キャコミュ障発動って感じです。はあ、悲しい、自分に悲しくなった。なんか気を利かせてリプをしてくれた花田さんに申し訳ない。本当に目合ってた、目合ってたのにスッてそらしちゃった、はあ、ね、こうやって配信でさ反省会するのもなんか悲しいね。もうさ文字だったらさめっちゃ普通に喋れんの、たくさんいっぱい、もうかひょら本人がいないとこだったらこんな一人で喋れるのに、うわ終わった、話しかけてください、私に返せなかったらごめんなさいって誰か伝言しといてって感じ。もう本当に話しかけてお願い、私に
返答できなかったらごめん。でもそれでも返答できなかったら本当にごめんなさいって感じね。どうしよう、シミュレーションしようかな。え、てか私ってなんて呼ばれるんだろう。まずそこだわ、わかんない、どうしよう。猫、猫いるよ。え、どうしよう、私ってなんて呼ばれるの。なんかもう18期はもう、うわひなのだとか、うわひなのだみたいな、もう扱い雑だからそれになれるし、先輩方はくぼちゃんとかちゃんひなちゃんって言われるからあーあーって言うけど、どな、え、うわどうしよう、なんて答えればいい。下の名前かな。え、絶対違うよね。ゆいはさ、ゆいちさんっていうのがみんな結構呼んだりするけど、逆になんて呼ばれたいの。なんて呼ばれたい、なんて呼ばれたいかな。ひ、難しい。なんて呼ばれ、でもあんまりなんか呼び、なんか名字はあんま好きじゃないな、名字で呼ばれるの。でもかといって自分が後輩の立場だったら先輩のこといきなり下の名前さん付けも多分できないから、呼びやすいのでいいかな。久保さん、なんか、わかんない、自分の名前さん付けで呼ばれるの。チャム、チャムって呼ばれたいわ。チャム最近大好き、ムポチャムチャムって呼ばれたいかも。最近大好きなムポチャム、最近もうあのなんかいっぱい話すビバースとかだと一人称チャムって言っちゃうからね。ひなちゃむ的にはとか、いやひなちゃむはとか、もうひなも寝てチャムはとか言っちゃうからチャムでいいかもな。チャムだと呼びやすいんじゃない、呼びやすくないかな。なんでもいいよ本当に。でも話しかけて、話しかけられたら、あ、うん、え、そうそう、うん、うん、あーって答えるから、あー、うん、え、嬉しい、ありがとうっていう。多分こうなっちゃう、多分こうなっちゃう。え、うん、え、嬉しいって言っちゃう。これぐらいしか喋れないかも、どうしよう。そしたら逆になんて話、私って話しかけてくれる話あるのかな。え、どうしよう、頭抱えちゃう。え、どうしよう、うわこいつ、この人全然話つまんないわって思われちゃったらどうしよう。しかもなんかどうしよう、しかもなんか会ってる時、私毎回みんなに帰る時置いてかれてる図しか見られてない気がする。19期の子に帰りの準備遅くてみんなに置いてかれてるところを見られてる気がする。どうしよう、じゃあみんなを通してアクファントの握手会では話せてるの。うん、わかんない。でも最近は、初期は話せなかったけど最近はみんなさんに話せるようになってきたねって言ってもらってるから、ちょっと多分皆さんとは話せてる気がする、初期よりよかな。
うしよう、困ったわ。もうどうしよう。どうしよう。でもさ、どうなんだろう。私と話したい人いるかな。明らかにさ、全然話してくれないってみんなに思われてるよ、もうすでに。ああ詰んだかも。ああどうしよう、今日話しかければよかった。なんて話しかければいいんだろうね。無理だ。すごい根が発動してて可愛いって。もう根が発動してるって言われた。どうしよう。みんなと話したいですって思ってるよって伝えといて、お願いって伝えといてくださいっていう、みんなに伝承バトしてもらう。でもゆいちとかだってね、今日ね、エクボかわいいって言ってたらしいよ。何それ、すごい、すごすぎる。のーすごい。皆さんと写メ撮りたいかな、どうなん、わかんないよ。多分花田さんとは呼ばれたくない。あ、本当？めいちゃん？え、ちょっとなんかめいちゃんって馴れ馴れしいくない？いきなり呼んだら。どうしよう。わかんない。でもめいちゃんは一応同い年なんだよね。一応、あ、もう次会ったら話しかけようかな。うん、頑張る、頑張るわ、頑張る頑張る。ねえ、もうこんなさ、わあどうしようって言うつもりなかったのに、このショールーム高校卒業後初のねえショールームで、こんなこんな困ってる。めいちゃんと写真撮ってください、頑張る。じゃあめいちゃんに写真撮ってほしいですっていう、みんなに、もうてかめいちゃんだけじゃなくてね、みんなに、本当にみんなに写真撮ってほしいですって言ってくるわ、今度会ったら。今度かね、どう無理かも、どうしよう。誰か一人友達連れないと無理かも。喋れる18期頑張ろう。いつ会えるかな次。ゆいちはダメだよ、もうなんかついていけないもん。ひなちゃんがかすみか、確かにかすみだな。かすみあたりを程よく、さえちゃん連れてこう。さえちゃんはな、さえちゃんどうだろう、いけるかな。無理そう、さえちゃんも、さえちゃんも無理かな。かすみんで、かすみんを連れてくわ。でもかすみん連れてくとな、
かすみもコミュ力高すぎる。いやもう誰か連れてこ、かすみあたりを連れてきます。かすみあたり連れて行こうかな。ふう、仲良くなりたいです。コヒは、コヒも今日一緒になんか全然だったよ。コヒもね全然なんか私と一緒にいたよ最後の方。コヒナも人見知りしてたもん。まあ頑張ります。いやでもひなちゃんは本当に撮るタイミングがね、ちょっと内容言えない、言っちゃいそうだから気をつけるけど、あんまり撮るタイミングなかったの本当に、マジでって言い訳するね。本当だよ、本当本当。なんかたまたまね、ちょっと私があんまり話す機会がないとこにいたの、なんとなくね。そうかな。ちょっと暗いね。ちょっと反省会しすぎだね。もう20分くらい反省会してるよ。すごいすごい。そういうことにしといてください、お願い。話すから頑張って話しかけるもん。次のチャンス本当に頑張るね。うん、いや本当に今年の目標は人見知りとか本当になくしたい。なんか先輩方と喋る時もうわーうわーってなるから頑張る頑張る頑張る。次の話題に移ろう。次の話題、次の話題なんだろう。あ、ね、みんなにね見せたいものあったんだよね。持ってきていいです。見せたいのあったんだよね。見せたいのっていうか証拠、証拠。インスタでさ、もう関係ない話しちゃって本当に申し訳ないんだけど、あのジェラピケのパジャマ買って本当に開けてないんだよって言ったじゃん。本当に開けてないのっていう証拠をね見せたいの。別に見せなくてもいいかなって思っいいかもだけど、本当に開けてないんだよって。あ、でも待って、あんま証明できないかも。でもねちょっと待って、ラッピングみたいなのしたまんまなの。これ本当に入ったまんまなの。これラッピングされたまんまなの。疑ってませんけどね、ごめんなさい。疑ってないよね、分かってる。でもマジで本当に半年弱眠らせたよ。ずっと温めてる。もうクリスマスの日から温めてる。見せたすぎて、なんか着ちゃったらさ、一回着ちゃったらそのまま寝ちゃいそうだから、もう見せたいから、あのね、ずっと開けないで着なかったの。そう、一回開けちゃったらさ、なんか着ちゃうじゃん。去年だよ。そう、今3月でしょ。この前のクリスマスからずっと未開封。中身変わってるかもよ。嘘。じゃあ開けて、ちょっと今一瞬だけ開けてみるね。
温めすぎてほっかほかになってそう。あ、ほらほら見て、さらにほらこれに入ってたわ。うわ、やばいやばい、見て、証拠だわ、本当に証拠。見て、はい、テープも貼ってあるまんま、ほっかほか。あ、待って、やばい、かわいい、初めて見た、ちゃんと。待って、実は初めてちゃんと見た。見て、やばくない？顔いるんだけど、え、かわいすぎる。え、なにこれ、もう開けらんないわ。やっぱやっぱちょっと温めとく、4月後半までね。ほんと開けてない証拠だよ。エルも見て、ほら見てください、テープも貼ってあるから、これ新品の証拠ですよね。ね、これだけでも可愛いんだよ。もう超着るの楽しみなんだけど、12月じゃないや、4月まで寝かせるから、これこのまま。やばい、え、こんな可愛い、え、初めて顔見た、正直今更って感じ。やばい、猫来た。何日に着るんだっけ。4月28。意外と後でした。今何月、今3月か、今3月3か、今日あと1ヶ月はあるわ。じゃあちょっとしまいますね。え、長いかも、意外と1ヶ月あとためんの。1ヶ月、今3月3、2ヶ月か。え、ちょっと長いかも。ちゃんとリボン結びしてね。ちょっとしまい方ミスったかも、まあいっか、別の時空で生きてる。何が、今4月、4月か、4月3日か、今日。面白いもんな、時空歪んでた、やばい。今4月か、4月3か、今日だからこの時間。そっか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 、4月か、今4月の3か。あ、じゃああと25日ぐらいだ。一生ひな祭りじゃん。え、確かに、やばいやばい、忘れてた。猫吸いしたくなる。やばいやばい、噛まれるこれ。4月でしたね、申し訳ない、4月でした。ちょっと噛まれたよ、いたたたた。うん、にゃんの名前はマロンちゃんくんだね、マロンくん。うん、4月だからあと25日、待ち遠しいな。4ヶ月も、12、1、2、3、4、4ヶ月も、4ヶ月も貯めたエルモちゃんを着れるのは非常に楽しみです。写真撮りまくっちゃう、めっちゃ楽しみ。ちょっとしまい方ミスっちゃった。まあでもね、ここまで来たらあともうちょっと絶対に眠らせる決意あり。4月27、プニュース。4月13、14、もうすぐだ、あと10日後だ、オンラインお話し会も。へえ、なんか意外と時の流れ早い。なんかカラコンウィンクの期間が意外と短かった。もう終わっちゃうんだ。
すごいね。ついこの間の気分ですね。4月27、28、27が、うん、終わったらね、すごい。最終が5月の20いくつとか、26とか27だっけ。やばい、あと1ヶ月半でシングル終わる期間、やば。でも多分またこれ終わったら3ヶ月しか会えない、3ヶ月空くんだね多分。すごいね、25、26か。最終受付がいつもより早いイメージ。そうなんだ。告知しよう、この流れで。なんて告知したらいいの。待ってます。3ヶ月ぐらい空くイメージある。前回1月に終わって1月、違う、わかんないわ、忘れました、もうわかんない。そう、5月11日ひなわずリベンジ会なんですよ。やばいね。何着よう、まだ決めてない実は。うん、ちなみに先日、あ、今日ね、ゆなにねプニューズあげた。前回ラスト1月14、今回始まり3月とかだっけ。なんかね短い気もするね。2ヶ月空いたね。今回受付期間短いんだ。最終受付早いんだ。全然わかんなかった。そうか、そうかってラスト申し込み4月8まで、ありがとう言ってくれて、待ってますね。あんま宣伝することなんか難しいかも、なんて言ったらいいか、なんかね、難しいっすね。なんか自分が結構アイドルとか見てる側だったから、なんか来てほしいけど、なんかその人の時間をいただいてるんだなって思ったら、なんか気軽に来てほしいって言えなくなっちゃう。なんか時間とお金と動力といろんなものをかけてきてもらってると、なんかなんて言ったらいいかわかんないくなっちゃう。でも、うん、会えるのはめちゃめちゃ嬉しいです、本当に。ガチ、2ヶ月近く前に締め切るの早いね。そうなんだ。ね、嬉しいです。でも、うん、でも正直ね、初期は本当に最初の方のお話し会とか握手会は本当に私喋れなすぎて、もうなんか申し訳なかったけど、最近は本当にね、なんかでも言っていただけるし、お話上手になったから大丈夫、多分楽しいよ、いっぱい話せるから大丈夫です。時間をいただいて、楽しい時間をねみんなと過ごせるくらいにはなってますから、大丈夫だぜ。うん、だから、うんうん、来てくれてもとてもいいよ。難しいね。なんかでも私は結構なんかね、その人のことをね知るの好きだから、意外と
意外と好きだから、なんかね、あ、ツイッターで見たよとかなんか言うの好きね、ありがとう、見てくれ、見たよって送ってくれてありがとう、見たよっていう、なんかみんなに言うの好き、実は見てるんだよっていうのが好き結構で、え、見てるのって驚いてくれる反応が結構好き、実は見てるよっていうのが結構好きだったりしますね恥ずかしくなってきた、難しいです。うん、宣伝難しいよ。来てくれたら嬉しいですね。最近も見てるの？見てるよ、送ってくれてるのとか見るよ結構結構見ますね。ちょっと本当に難しいでもうん大丈夫、最近はねちゃんと来てもらってくれたら、来てくれた時間を無駄にしないぐらいにはできますって胸張って言いそう。もう最初の頃の話し会とかちょっと見てられないわ自分で。もうなんかね、すごいよあれ、よく私あれでやってたって思った、ついこの間の1年弱前の私。もう言われたこともありがとうしか言えなかった。一皮むけた、むけた、うんね、みんな優しいから成長したって言ってくれるよ、ありがとうございますうわ、なんか嬉しくなってきた、褒めてくれるから。全員での時とかもひなの話しやすかった記憶あるよ。でも全員での時は結構ね、やっぱさ流れでいくから、やばい私が喋らないとって次の人に行っちゃうってなったけどね、全員恋愛じゃなくなった時はもうどうしなきゃするか、もうわーってなった。研究生オス醍醐味だな、嬉しい、うん、まあ研究生 でいられるうちに頑張ります、もっともっと。こんな感じ、宣伝できてる？宣伝した方がいいのかもわからないわわからないよ、もうこれだけは言える、もう時間と労力とお金を使ってくれるのが本当にありがたいです、嬉しい嬉しい。わあ、褒められすぎてひなちゃん今日やばいかも、褒められすぎて気分がとてもいいです、なんかありがとうございます。もう話なんか19期のこと話せなくてネガティブしてるのも大丈夫だよって言ってくれるし、優しすぎるね、なんでなんでそんなに優しいのって言いたいわ本当にね。まるちゃん寝てます、目の前で猫ちゃんが、嬉しいね、褒められて伸びるタイプかもかもね。わ、もうねそんなこと言ってたらね23時53分、やばい。わ、ひなちゃんは YDK やればできる子、 YDK うれしくなってきた、今日ショールームしてよかった、嬉しい、できてよかった、とても気持ちよく眠れそう、いい夢が見れそういい夢が見れ
そう。もうすごいね、もう髪型まで服まで褒めてもらって、成長してるとこまで褒めてくれて、何これ、大丈夫、褒めすぎじゃない、いい夢見えたら報告お願いします。いいよ、報告します、報告するよ、みんなのおかげでいい夢見れましたって言うもん。これ12時でピッて切れるのかな。やっぱね、オンラインお話し会とかもそうだしね、定期的に配信しないとダメだね。なんか嬉しくなりました、とても感謝します。自動で切れるんだ。え、あのさ、誕生日またぎ配信は誕生日の日だけなんだ。あ、そうなんだ。ランキング読みます。あ、そうなんだ、ランキング読みます。え、間違えて配信切っちゃった。え、絶対今配信切れたよね、配信切れた、切れた気がする、うん、ごめんなさい。一瞬止まった、やっぱそうだよね、よかった。待って読みます。13位から、やばいやばいやばい、いろんなとこ触っちゃう。13位、筋肉愛好家さん、ありがとうございます。12位、酸っぱい桃のセクさん、ありがとうございます。11位、はやりんごさん、ありがとうございます。10位、たかひろレインボーさん、ありがとうございます。キラキラ。9位、つっくんあっとひなちゃんラブさん、ありがとうございます。8位、ジロリンさん、ありがとうございます。7位、たくまさん、ありがとうございます。6位、ふわふわさん、ありがとうございます。5位、まなみさん、まなみちゃん、ありがとうございます。4位、橋本直也さん、ありがとうございます。温泉。3位、ショウスノウリンリンさん、リンリン、ありがとうございます。2位、キューアットチャム頑張れありがとう、キューさん、ありがとうございます。1位、関根さん、ありがとうございます。あ、明日は岡部さんの卒業公演に出させていただきますね。私もうこれも本当に人見知りで、本当にお話なんか話しかけてくださったけど、そんなになんかあんまり喋れなかったし、なんか多分皆さんの前でね、あんまり関わる機会が正直なかったんですけど、なんか大事な卒業公演に呼んでくださったので、精一杯頑張って岡部さんをもうとてもとても送り出せるように頑張りますね。本当にね、待って待って、さすがにちょっとそれはセンスないって、このタイミングはね、本当に頑張る。明日すんごい寂しいんですけど、呼んでいただいたからには最高のお見送りができるように行ってきます。来る方もぜひ一緒にお見送りしましょう。スクショタイム、難しいっすね。左目できないです。うわー、満足度高い、すごいいいショールームでした。皆さん本当にありがとうございます。あとちょっとで切れるから待とうかな今日いっぱいできた、ネモスとか19期の話もでしたし、あのパジャマの眠らしてる話もできたし、ありがとう したし言えたし、褒めてもらえたし、ショールームの宣伝はまあいいです、どっちでもバイバイ。
切れるまでバイバイしとく。みんな頑張ってね、新生活大変だけど頑張れ、応援してる、一緒に頑張ろうね。大変だよね、頑張ろう。まだ切れない。バイバイ。まだ切れない。まだ切れない。あ、切れた。もう切れない。バイバイ。おやすみ。いい夢見てくださいね。まだ切れない。